最後までメロはできたけど、なんだか少し違う感じがするな。みんなでライブやっていっぱい頑張るぞって感じで盛り上がればいいなと思って作ったんだけどな。ちょっと明るすぎたとか？構成にメリハリがないのかもしれないね。メリハリ？うん。サケが作ってきてくれたメロは全体的に明るくてキャッチーな作りになってる。でも A メロからサビまで全部そのノリだと少し単調に感じるし、サビのインパクトも薄れちゃう気がする。一番伝えたいサビのメロディーとメッセージを印象的にするためにはもっと AB で起伏をつけた方がいいと思うんだ。ふむふむ。じゃあまた作り直しになっちゃうかな。うん、そうなるね。でも方向性は見えてるんだし、これからみんなで詰めていけば大丈夫だよね。今日は学校も休みだし、集中して進めていこう。うん、そうだね。今日のうちに仕上げられるように頑張ろう。よし、やるぞ。じゃあ、A メロはこんな感じでどうかな。おお、それかっこいい。うん、入り方もいい感じ。じゃあ、あえて B メロは抑え気味にして、コードも少しマイナーにしてみるとかは？わかった。じゃあ、ここを直してっと。ちょっとこれで歌ってみてもいいかな？うん、いっちゃんお願い。感じかな。すごいね、さっきよりも良くなってる。うん、サビの盛り上がりが引き立ちそう。いいんじゃない？よかった。この調子なら最後までいけそうだね。みんな大変だろうけど頑張ろう。うん。これからパート譜作らなきゃいけないけどね。そうだけど、最後までメロができたから今は嬉しい気持ちを共有したいの。でも前より時間かかっちゃったね。うん、1曲目は半日くらいでだいたい作っちゃってたもんね。今日もそのくらいでできるかなと思ってたんだけど。まあ前は勢いで作れた感じはするよね。今回は1曲目のメロと似そうなところもあったし、そのあたりも見ながら作ってたから時間がかかったんだと思う。あ、確かにこんなメロディーがいいなって口ずさんじゃうのは1曲目と似てるのが多かったかも。好きなメロに寄っちゃうのは仕方ない。誰だって万能じゃないんだし、無意識に好みの音を選んじゃうことはよくあることだよ。でもせっかく2人が思いを込めて作ってくれた曲だし、ちゃんとこだわって作りたいよね。ちょっと時間かかっちゃったけど、今回の曲も私はすごく好きだな。私も私も早くみんなで合わせたいな。じゃあパート譜の方も仕上げないとね。そうだね。今からやったら2日くらいはかかるかな。またスケジュール見直さなきゃね。うわ、練習する期間も結構ギリギリだったよね。やっぱり次のライブで新曲やるのは無理かな。大丈夫とは言えないけど、できる限りやってみよう。私も私にできることは全部やるよ。ありがとう、ジョー。私もやれることを精一杯頑張るよ。あ、
でも、もうこんな時間か。そろそろ帰った方がいいかな。そういえば、すごくいい匂いがしてるね。もうお夕飯の時間かな。あ、そうかも。ねえねえ、みんなせっかくだし、食べていかない？え、そんな、悪いよ。大丈夫だって。きっとお母さんもみんなの分用意してくれてると思うんだ。あたし、ちょっと聞いてくる。あ、待って、サキ。私はやっぱり帰る。ちょっとバイト関係で確認したいことがあるから。しほちゃんとも一緒に夕ご飯食べたかった。でも、バイトなら仕方ないね。うん。いっちゃんとほなちゃんは？私は、どうしようかな。じゃあ、さきのお母さんが大丈夫そうなら、私も家に連絡して聞いてみようかな。私も。やったー！二人ともありがとう。じゃあ、私はそろそろ帰るね。みんなお疲れ様。お疲れ様、しほちゃん。しほちゃん、今日もありがとう。玄関までお見送りするね。行ってらっしゃい。いっちゃん、ほなちゃん、夕ご飯やっぱり二人の分も作ってるって。ありがとう、サキ。おばさんのご飯美味しいから楽しみだな。おかずは何だろう。待たせたら悪いし、早く片付けていこっか。あれ、この楽譜、しほちゃんのだ。私の楽譜がないから、もしかしたら間違えて持って帰っちゃったのかも。さっき帰ったばかりだし、ちょっと追いかけてみるね。メッセージは送ってみたけど、しほちゃん、まだこの辺りにいるかな。はい、なので来月の。本当ですか、ありがとうございます。はい、では次のバイトの日に。よかった、何枚かはさばけそう。あの、しほちゃん。びっくりした、おなみか。驚かせちゃってごめんね。誰かと電話してたの？バイト先の人と。それよりどうしたの？ああ、うん、しほちゃん、私の楽譜を持って帰っちゃってないかな。え、ほなみの？ちょっと待って。あ、本当だ。ごめん、わざわざ来てくれて。うんうん、いいの。じゃあ気をつけて帰ってね。うん、ありがとう。また明日ね。練習が終わってもバイトの話なんて、本当に忙しそうだな。私ももっと練習頑張らなきゃ。